見てくれてありがとう。私のチャンネルを購読してください。新しい動画が届くと通知が届きます。この1年半、コロナ対策の最前線で戦いながら、IT が全く有効活用されていないことを痛感した。それを多くの人に知ってほしい。そう語るのは、厚労省の新型コロナウイルスクラスター対策班のメンバーで、東北大学大学院の小坂健、教授だ。岸田首相も最重要課題に位置づけるデジタル化を進める上で、日本がコロナ禍から学ぶべき教訓とは、モバイル Wi-Fi で外部とオンライン会議、2020年に入って、新型コロナの感染が拡大し始めた時、医療機関と保健所が、ファックスでやり取りしていると聞いて、そのアナログさに驚いた人も多かったと思います。小坂新型コロナのような感染症対策で重要なのは正しい情報とデータの収集で、今は IT の活用がその重要な鍵を握ることになります。ところが、私が2020年2月に厚労省のクラスター対策班に加わってまず直面したのは、その IT が有効に使われず、必要な情報やデータがきちんと集まってこないという問題でした。今言われたように、当初、新型コロナ患者の発生届は、医師の手書きによる届出用紙を医療機関が保健所にファックスし、それを保健所が入力するという旧態以前のやり方で、某保健所では、ファックスが詰まってみたいな話も実際にあった。これではリアルタイムな情報やデータは集まらず、ミスも起こりやすくなります。なぜ日本では、それほどアナログな仕組みが放置されていたのでしょう。小坂その要因の一つは、行政機関が利用するネットワークが、外部との接続を厳しく制限していることです。ネットワークには大きく分けて、中央官庁の政府共通ネットワークと、地方自治体のルグワン、統合行政ネットワークがあるのですが、セキュリティ上の理由でインターネットへの接続が制限されていて、行政の職員は原則的に支給されたパソコンを外部とのオンライン会議に使うこともできません。先日も、ある県庁の職員の方々とのオンライン会議がありましたが、県庁側は外部接続専用のパソコン1台と市販のモバイル Wi-Fi で接続していました。またある保健所との会議でも、オンラインで使えるパソコンは数十人に1台で、その時間に空いているかどうか、みたいな話をしたこともあります。私が会議に参加することのある厚労省や内閣府も似たようなものです。それって、職員のデスクには内線電話しかないので、社外に連絡するときはオフィスに1台しかない公衆電話を交代で使う、みたいなイメージですか。小坂そんな感じですが、電話じゃなく IT の話なので問題はもっと深刻です。会議の問題だけではなく、例えばクラスター対策班の各自のパソコンは、統計やデータ解析をするソフトを積んでいたりするわけですが、厚労省のパソコンからデータを移行することはできないので、それが全く使えません。ですから、厚労省が作った図表を見ながら、最初は自分でデータを手打ちして、とやっていました。